秋田キャンパス、仙台キャンパスの卒業生の皆さん、こんにちは。地に根を張って、たくましく、そして楽しく生きてますか？私は今、秋田キャンパスで21年目の教員生活をエンジョイしています。振り返れば、1200人以上の卒業生を送り出してきたことに、自分でしたことの、教員という仕事の重要な役割を実感しています。また、息子や娘のような年代の生徒たちと毎日過ごすことの幸せをかみしめています。そのせいか、精神的にまだまだ若いと周囲に言われることも多いのも幸せなことです。第一学院は皆さんにとって帰るべき港。母校であり、また母校です。皆さんが誇りに思えるような大事学院であるように、これからも私は誇りを持って住み続けます。月並みではありますが、私の背中を見て皆さんが何かを感じて実社会を生き抜いてくれれば最大の喜びです。そして何か前に進むのに大変なことがあったときには、いつでも第一学院にご連絡ください。たくさんの先生たちと一緒に皆さんを応援しますから。